これでもう変身を邪魔されることはない。なんかサクッと壊すやん、マジで。いや、相手側設置した意味ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで早速マタロウの特訓をしていこうか。一応メンバーの中にマタロウ入れたよ。必要よね、やっぱりマタロウの特訓やし。うむ、来たな。マタロウは魂の器さえ広げられればヒーローとして覚醒する可能性はある。だがそのためには厳しい特訓を乗り越えなければならない。斧が心と体を鍛えヒーローの資格を得るのだ。僕が憧れたヒーロー、ああ難しそう、うわあ経験値がいっぱい。マタロウがヒーローとして覚醒するためには特訓を乗り越え魂の器を広げなければならない。商業エリアの砂浜に行き、マタロウをパーティーに加えた状態でティーダスの特訓を受けよう。商業エリアの砂浜でティーダスの特訓を受けよう。でも報酬ピコピココントローラーやって、これ何武器？なんなんやろ、ちょっとよくわからんけど。やる気に満ちているよな。よし、ではまず商業エリアに広がり砂浜に移動するとしよう。言っておくが、私の特訓は甘くはない。入念な準備を怠らないようにな。おう。それと、マタロウは必ずパーティーメンバーに入っていてくれ。では、待っているぞ。クエスト、僕が憧れたヒーロー発生、調査を開始しよう。僕の運の良さはティーラスさんのおかげだったんだね。ナビする。じゃあマタロウくんが言ってた入学式のビジョンも、こっち側からやったらいけるんよね。マタロウに迫り来る危機を知らせたかった。今初めて知った。犬は特命隊の攻撃避けたのとか、それっぽくね。そうだな。そういうとっさに守らなければと思ったのだ。商業エリアの砂浜ということは、とりあえず商業エリアまで飛んでいけばいいんかな。あ、いや、砂浜まで飛んでいけばいいのか。こんにちは、どうも。はい、じゃあ、あ、コモだよ。挨拶しよったけど、まあまあまあ。はい、じゃあ、海の家に飛んでいきまーす。行くですねー。で、あ、よ、どうも。目の前に飛んできたの何も思わんのかな。で、どこだ？あ、おった。これは周りには見えてないんかな、こいつ。おう。それではこれより、マタロウをヒーローとして覚醒させるべく、タイトロン式絶対絶命トレーニング、ティーダスブートキャンプを開始する。ブートキャンプ、絶対絶命したらいかんくない？なんだそのドン引きしたような微妙な顔は。ヒーローたるもの、どんな過酷な訓練でも自信を持って挑戦し、成し遂げるものだぞ。そう。準備はいいか？まあ。ティーダスブートキャンプ。マタロウをヒーローにするための特訓、その名も、ティーダスブートキャンプがついに始まる。超エグい特訓の内容とは、マタロウは無事ヒーローの力を目覚めることができるのだろうか。ティーダスの特訓でマタロウをヒーローにしよう。ね、なんか経験値、なんか何？半分ぐらいに減ったことない。どういう？特訓だ！ここまで来るだけで2万ぐらいくれるんかな。では行くぞ、ティーダスブートキャンプの開始だ。へえ、強そう。マタロウ。なんかああいう感じのキャラ迷ったよね。はい、変身。誰やった？おう。よし。よし、行くぜ。アースウォーカー。よし。あ、あれやあれ。サラリーマン宮沢さんや。もう終わりか？こんな感じじゃなかったキャラクター。ね。メモリアルジャンプ。ごめんなさい、グローブ。僕は宇宙に行くのが弱いぞ。ということは後々めっちゃ強いやつが出てくるわけだね。何？音量がパワーアップした。やめてよ。でも速攻でやっつけたよ。あれ、これは結構簡単なんでは？痛い痛いって、ごめんなさい。ほら見て、ミケッティをちっこくなった。もうで、なんかミニサイズになって可愛いなって。なんか結構良さげな武器とかもいっぱい落としてくれよるかな。メモリアルジャンプ。黙って届かない。ちょっとスピードが速い君。もう終わりか。なんとか勝てたか。あ、これで終わり。終わりですか。終わりだ。やったね。これからまだなんか出てきたりする？もうダメ。怖い。マタロウくん、
大丈夫？今日はこれくらいにしといた方が。もういいんじゃないかな。テレビのヒーローは悪と戦うために毎週命がけで戦ってるっていうのに。テレビだからね。僕はこんな特訓すらも満足にこなせない。テレビのヒーロー特に特訓しよる様子みたいな流してないしね。ヒーローになる資格なんてないんだ。マタロウ、魂の器はまだでかくなってないですか。君は十分にヒーローになる素質がある。足りないのは自信だ。自信とは自分を信じる心、自分の力を信じる強さのことだ。マタロウ、強いメダルいっぱいセットしてるけん大丈夫よ、きっと。僕はティーダスさんの力でたまたまで生きてきたから自信なんて。自分の中にティーダスがおったっていうことが自信を失うことになる。君はここぞという時ちゃんと自分の力で乗り越えていたぞ。お、手助けをしてない時もあったってことやね。お、あ、まさかの特訓とは関係ないところでラスボス的なのが来るっていうやつ。これビッグブラックとかオメガシルバーみたいなの来るんやないん。やめてよー。うわ、来そう。あー、来そう。な、誰？サメキホジロウ。は？佐々木小次郎的な？こんな時に。こんやろ。なんか思ってた感じと違うけど、なんか来たー。エルゼメキアは手ぬるい。邪魔者は迅速に消すべきだ。ね、ピットブルと同じ声じゃない？エルゼメキアとは別派閥の敵ってこと？全く一緒な気がするけど。そんなところだな。さて、声優さん使い回しかな。それでは、まあ、そんなもんか。死んでもらおう。ちょっと前に現れた敵やもんね。覚えとるよ、声ぐらい。まずは全然違ったりせんよね。え？うわ、女の子からとか。マタロウ、お前はどんなヒーローになりたいんだ。久々の登場やな、じいちゃん。悪いやつをめっためったと倒せ、最強のヒーロー。めっためったなんかいう擬音はあんま使わんね。てか、そうか、生きてきて使ったことないかも。だけどな、それはじいちゃんから言わせれば最強のヒーローではないな。ほう。え？本当に強いヒーローというのは大切なものを守れるもののことだと思うぞ。大切なものを守れるもの。なんか小さい頃のマタロウ可愛いね。死ねえ！うわ、やめろ！ここで目覚める。お、もう変身するのではこれ。吹雪さんを絶対に助けたい。来たよ来たよ来たよ。僕が助けるんだ！見た目は？見た目が気になる。この戦いから使える感じかな。お、変身メダル T ラインを手に入れた。前までに比べたら全然ちゃんと変身って感じ。マタロウ、自分の力を信じろ。信じるのだ。お、じいちゃんの言葉でいけるね。マタロウ、ヒーローになれ。ちょ、みんなも変身しなくちゃ。え、マタロウだけで挑むわけじゃないよね。なってみせる。さすがに。え、違うよね。それはちょっとやめていただきたい。お、吸い込まれてくる。きたきたー。T ラインって言った？来たよ来たよ。おお、すごい。え、かっこいいやん、普通に。いいっすね、T ライン。なんかちょっと昔っぽい曲が。あ、もう何？正義の光で悪を焦がす太陽の戦士 T ライン。なんかすごく昔っぽい。すげえぞ、マタロウ。後ろにも宇宙人おるけんちょっと見てあげて。マタロウくん。ちょっと立ち尽くしとるけん、なんか変身か。しかもデータにない未確認体とは。シャーク、面白い。シャーク、シャレが入ってきた。その首、マゼラ様への手土産にしてやろう。あ、お前たちの好きにさせるものか。行くぞ。行くぞ行くぞ。ななな、アーミースティング、サメキホジロウ。
サメキホイット。ちょ待って、Tラインになりたい。どこや、これか。当たろう。あはまだメダルが1個しかない。せっかく強いやついっぱい。うんさいする、超キレとなるがいい。発せっとしていたのに。8キッテン。なにこれ、槍的な武器。すごい軽やかに。キージーブラスター。キージーブラスター、何、どういう風に何が効いたんかがよくわからない。聞いた、てか聞いた今。決める。ピーやるぞよ。え、なにそこだ。何ティーって、何今倒した、倒してないね。とりあえずちっこいやつ倒してね。ちょっと私が倒そうと思った。正義の光を。やった、 TT 兄弟だ。おりゃったー。すごい TT ブラストね。これなんか攻撃、これでも1個しかないメダルが攻撃じゃなかったらちょっと終わっちゃう。よしラストダンス。もうよりも待って、こんにちは。メモリアルジャンプ。よし、ダイナミックネコエンド。こっちこいやつが全部倒したってことかな。お前の力だ。出さない。もうなんかボコボコにやられてない、あいつちょっとかわいそうになってきた。シャーク。ねえ、なんかひたすらボコボコにやられるよりもやば。飛んでやる、食らわせるぞ。シャーッ。どうだ、なんか声だけはうるさいよね。シャーッ。キージープラット。この攻撃はこっち側ですね。シャーッ。シャーッ。待って、私がやられているシシオになりますね。ちょっと待って、二人やられとるやん。シャーッ。シャーッ。召されてしまう。立ち切ってくれ。おっと、避けたった、避けたった。待って、やられた。まだいけるぜ。まさかのマタロウに助けられるとは。生きろ、仕切り直しだ。そしてもうちょいで止まりそうやね。来た、攻撃を受けたことによって来た。いくぜー。もう終わりか。待って、変身したところのやのに本当にもう終わりかって感じ。え、ちょっとここでさ、マトローの新武器とか出てきていただきたいんだけど、ちょ、拾いたい。それ誰の、今のは誰のですか。あれかな、普通に人兵のやつかな。なんかそうな気がする。お、イエーイ、ティーダスブートキャンプクリアしたよ。思ったより簡単やったね。怪我はなかったようだな。ありがとう、マタロウくん。はあ、よかった。なんかちょっとさ、喋り方とかそういうのがタキシード仮面を彷彿とするんだけど。いや、まだだ。大事な目的を果たすとしよう。個人的に。何、大事な目的？何、どこ行った？行っちゃった。何？え？びっくりした、さらに敵出てきたかと思った。空気タワーの TJG を破壊してきた。これでもう変身を邪魔されることはない。え、なんかサクッと壊すやん、マジで。いや、相手側設置した意味、あの一瞬でスピードもすごい上がったってこと。すごい、もしかしたら最強のヒーローの誕生。動かした感じそんな感じはせんかったけどね。これからいろいろとメダルと武器と、ね、セットしていったら強くなるかな。うん、ありがとう、チンペイくん。新ヒーローは毎回やっと僕もヒーローになれた。チンペイくんたちのようなヒーローに。実際自分が使ったら、おめでとう、また初期はめちゃくちゃ弱いけん、そこからカスタマイズしていくしか。ありがとう、みんな。でも、すごいのは僕じゃなくて、僕の中にいるティーダスかもしれない。まだ言ってるのか。そんなこと言ったら変身しとるみんなそうやけん大丈夫。けどこれで本当の意味でチンペイ君たちと一緒に戦えるようになったんだ。今ならまだシャイニングボーイやったっけ、名前。前のやつ。今はそのことを、あれの方が強いよ。何よりも喜ばなきゃね。これから強くなってこう。マタロウがTラインに変身できるようになった。クエスト、僕が憧れたヒーローをバッチリ解決。
これでピコピココントローラーゲットできたんやね。二つに分けたのはあれか、最初の雑魚敵たちと、最後のってことか？あの、サメキホジロウ。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで次はあのなんか学園長の方に出とったクエストをこなしていけばいいんかな。あれが多分人兵のやつやと思う。ミケッティよ。頑張ってこう。